例えばここの高さの段差を越えようと思った時にってなると膝が痛いんだ。整体外科院長で理学療法士の松田啓太です。動画をご覧いただきどうもありがとうございます。この動画の中では3年以上続く腰痛、膝の痛み、肩の痛み、首の痛みに対しての根本的に改善する方法を紹介させていただいてます。なのでもしあなたが3年以上3件以上の整骨院、病院に行ったけども全く痛みが改善しない、もしくはマッサージ、湿布やってるんだけどもその場しのぎでまたぶり返してしまう、そんな悩みがあるのであればぜひこの動画を見ていただいて自分の痛みの根本的な原因を見つけていただければと思いますので、そういう患者さん向けのチャンネルになってますので、ぜひね最後見てみてください。松田さん、はい、膝がすっごく痛くて、膝どこでも痛いね、すけさん、はい、膝って言っても、はい、なんかこのお皿の下の、はいはい、内側とも外側とも言えないここ、はいはいはい、そこがめちゃくちゃ痛くて、うん、これって何年なんですかね。なんでか、OK です。ここですよね、この部分。これはちなみに何をするときが痛い？しゃがむとき。しゃがむとき。OK。完全な頭蓋下脂肪体炎ですね。いわゆる、なんかわかんないよね。なんだみたいな。皮膚蓋下脂肪体。いわゆる、皮膚蓋っていうのが、いわゆるここのお皿ですね。お皿。お皿のことで、皮膚蓋の下、皮膚蓋下脂肪体っていうのが、このお皿あるじゃないですか。お皿の下側の、なんか、ここになんか縦に走ってる靭帯ありますよね。これが皮膚蓋靭帯って言って、めっちゃ結構でかい、硬い靭帯なんですけど、これはいわゆる膝が曲がったりとかするときに、お皿がこう動きすぎないようにとか、っていう風にしてる靭帯。この、これは靭帯ね。で、この人体の下の空洞、これおーい、この空洞あるですか、この空洞を埋めてくれてるのが頭蓋下脂肪体っていうもんです。この脂肪体ってなんか脂肪って聞くといやなんか太りたくないみたいなイメージありますけど、脂肪ってめちゃくちゃ大事なんですよ。脂肪ってですね、いろんな細胞ありますね。例えば靭帯とか骨とか骨膜とか関節包だったりとかいろんなものがあるんですけど、膝のこの部分で一番痛み感じるのはどこですかって言ったら、これね脂肪体なんですよ。でみんなもね脂肪、お腹とかあるじゃないですか、お尻とか、これつまんでみてめちゃくちゃ痛いんですよ。やってみてください。めっちゃ痛いです。お尻とか脂肪がいっぱいあるんですけど、お尻とかつまんでみたら痛いんですよ。で逆にこういうところ皮だけのところってあんま痛くないですよね。で脂肪ってそもそもなんですけど、なんでできるかって言ったら、いわゆるまあ過剰に摂取しすぎももちろんありますよ。だけどそれ以外にもいわゆるこう脂肪ってどこでもできるじゃないですか。お腹もできるし、お尻もとか足とかもついてきますよね。でなんでかって言ったら、守るべきところを守ってるんですよね。でお腹になんでつくんですかって言ったら、お腹を守るためなんですよ。で大体上半身にこうやってボーって太るじゃないですか。これなんでかって言ったら、大事な場所が上半身にあるからなんですよ。上細いのに下半身だけ太ってますって、あんまね、まあいますけど、がっつりそんなにね、ゾウさんみたいに太ってるって人いないじゃないですか。これなんでかって言ったら、基本的には大事な場所を守るため。だから脂肪って、いわゆる痛みも感じやすいですよね。危険な信号が入ってきた時に、おっ！ってなりやすいよ。頭蓋下脂肪体も全く一緒で、ここに脂肪が埋まってるんですよ。なんでかって言ったら、ここに脂肪がないといけないんですよ。なんでか。なんでやったんですか？間違いない。守るべきものがあるんですよね。なんかすごいですね。なんかドラマみたいな感じになりましたけど。そうなんですよ。ここに何があるかって言ったら、いわゆるこの中に膝の中があるんですけど、このね、脂肪体のとこって曲がっていくと、どこに当たるかっていうと、いわゆるこの露出した骨ありますよね。太ももの骨が当たるんですよ。今この状態だったら何も当たってない状態なんですけど、これ曲がってくると前側めっちゃ張ってきますよね。めっちゃ張ってくる状態のところに、そして関節面が当たるんですよ。関節面って言って、関節の中にあるところが剥き出しになってくる。ってことは、ここ今、関節の中ってみんな当たったことないじゃないですか。関節の中が剥き出しになってる状態ってあんまないんですよ、これって。股関節とかも中に入り込んでる状態。肩も中に入り込んでる状態。だけど、膝ってめっちゃ曲がるじゃないですか。だから、本当は関節って言って、骨が出てきちゃいけない場所、弱いところが出てくるんですよ。こうやって出てくるわけよ。関節出てくるじゃん。こうやって。骨と骨が当たってる場所が出てきちゃう。ってことは、めちゃくちゃ刺激に弱いところが出てきちゃう。で、ここで傷がついちゃったら、戻ったら、また関節の中で傷つけますよね。ってことは、守んないといけない。だから、脂肪体ができる。脂肪体が守るんですよね。おい、関節、そんな出てくるなって言ってね。守るんですよ。だから、ここを、こう、守ってくれてるのが脂肪体です。じゃあ、こっからね。じゃあ、なんで脂肪体が痛くなるんですかって話。なんで痛くなるのかって言ったら、何ですか？違う。守るべきものが増えるから。
そう。何かって言ったら、いや、かっこよく言いました。守るべき場所が増えてるんですよね。で、何かって言ったら、普通の人って、こんなに思いっきり曲げることあります？ないんですよね。ないんですよ。で、普通に曲げたらこれぐらいしか曲がんないところが、こんだけ曲がったら、守るべきとこが増えてるわけじゃないですか。ってなったら、何かって言ったら、簡単に言うと脂肪体、いわゆる脂肪体が炎症を起こす、いわゆる脂肪体が膨らんでくる状態なんですよね。増えてくる状態。増えてくると、摩擦が増える。守るべきものが増える。ってことは何か、膝が曲がりすぎるような状態を作りすぎてるんじゃないかってことです。そう。だから、それが脂肪体が悪い人、硬くなったりとか痛みがある人って、大体ジャンプをしたりとか、普通よりも高く上がろうと思ったら、膝伸ばしたままジャンプできないですよね。しゃがみ込んでジャンプした方が高くジャンプできます。何かって言ったら、高くジャンプをする。例えば、バレーとか、バスケットだったりとか、まあ、いわゆる走る競技だったりとか、なんか、真屈曲ってね、膝が曲がりやすいっていう状態が起きやすいものは、やっぱり痛みが起きやすい。いわゆる脂肪体に影響を、いわゆるこの守るべきところが増えて脂肪体が増えやすい状態。何かって言ったら、いわゆる脂肪がいっぱいになってくる。で、脂肪が守るだけだったらいいんですけど、これって見てください。前に何がありました？伸びない靭帯があります。めっちゃ硬い靭帯があります。ってことは、曲げてみたらわかりません。靭帯が曲がれば曲がるほど、こんだけスペースがあったところを、こんな風に押してくるんですよ。押してきますよね。曲が曲がるほど脂肪は増える。でも、靭帯は押してくる。ってことは、ここがめっちゃ渋滞の状態。おい、脂肪が多いぞ、なのに靭帯が押してくるぞみたいになると、何が起きるかっていうと、ここで摩擦が起きます。摩擦が起きると、ここで炎症が起きます。いわゆるずっとこうやってすられてる状態。で、これが普通だったら大丈夫なところが、ここのなんか圧がどんどん強くなるし、ここの押す圧も強くなってきて、押し合ってこうずれてる状態。傷つくよね。炎症起こすよね。炎症起こしたら、頭蓋下脂肪体。炎になって膝の下が痛いになる。だから結論から言うと、膝が曲がりすぎるような状態が起きすぎてるから脂肪体が増えるしかない。でも増えると圧迫が増える。圧迫が増えるとまた脂肪で守んないといけない。脂肪が増える。で、皆さん見たことあるかもしれないけど、膝が生えてる人いるじゃないですか。腫れないからそうそう、骨だから腫れないんですよ。腫れないんだけど、腫れてるように見えるのは大体脂肪体。脂肪が守ってくれてるんですよ。脂肪体とかがこんな風に膨れてるような状態に見せてるって思ってください。なんでか、曲がりすぎです。なんで曲がりすぎてるのかってところを見ないといけないですね。じゃあ、なんで曲がりすぎてるのかってところの話をすると、ちょっと上乗ります。はい、ということで。で、膝が曲がりすぎるのが原因でしたね。膝がなんで曲がりすぎるんですかって話をすると、これは普通に歩いたりとかしてて、膝が曲がるってことってあんまないんですよね。けど、何かって言ったら、基本的にはね、これ、股関節と側関節が動いていないと膝が曲がります。例えばね、わかりやすく言うと、股関節が全然曲がらない。ちょっとしか曲がんないって状態にしてください。で、股関節が全然曲がんないとどうするかっていうと、後ろに蹴れない。歩いてる時ね、歩いてる時蹴れない。股関節が後ろに行かない。なるとどうするか。膝を曲げてこうやって蹴るんですよ。あと、股関節が硬くなってる状態だったりすると、曲がらなかったりしますし、例えば、ここの高さの段差を越えようと思った時に、こんな風に上がんないから膝を曲げてこうやってやる。基本的にはやっぱり、曲がんなかったりするとどうするかっていうと、股関節こんな風にして膝が曲がってる人多いですよね。で、こういう風に何かじゃあジャンプしようっていう時にね、ジャンプしようっていう時にしゃがみ込むじゃないですか。しゃがみ込む時に股関節がしっかり曲がってればこういう風になる。けど股関節曲がんないとこうなるんですよ。で、大体この膝蓋下脂肪体とか痛くなる人って大体こういう動き方してます。こんな風になって実際に同じぐらい曲がればいいんですよ。ですからこれができなくって股関節曲がんないからこんな風になってしまう。そうすると膝がめっちゃ曲がってる状態ですよね。ってなると膝が痛いんですよ。こういうのがやっぱ膝に負担かけちゃうよってことですね。いわゆるだから股関節がちゃんと曲がってないせい、もしくは足が曲がんないとこんな風になったりとかで膝が負担きますよね。ここは側関節が動けばこうなるじゃないですか。しっかり側関節でも耐えれる状態、股関節も耐えれる状態だけど、膝だけでしか耐えれない状態が起きちゃう。いわゆるこういう状態とかなっちゃうとダメだよね。だから側関節、股関節でも特に股関節ね、股関節がちゃんと曲がらない状態、こういう風な力が使える状態じゃなかったらダメだよって話ですね。じゃあそのせいで膝が痛いのかっていう原因をね、発見する方法をね、ちょっと今日紹介したいと思うので、そのまま見てみてください。はい、ということで、大体ね、膝が痛い方っていると思うので、こういうふうにしゃがみ込みしてみて、あ、これぐらいで膝が痛いとかを確認してください。もしくは、前から自分で触ってみてください。こんなふうにね。触ってみて、痛みがこれぐらいであるなとかっていうのを確認してみてください。
で、股関節がじゃあ動くようになったらどうなのかってところで言うと、痛い動きありますよね。痛い動き。例えばこの動きで痛いなとかってあったら、股関節のところに自分で手を置いてみてください。簡単に言ったらこうなってしまってて、股関節使えてない姿勢なんで、自分で手をこういう風に置いて後ろに押すんですよ。そうすると股関節曲がりますね。簡単に曲がる状態作っていく。で、イメージちょっとお尻を後ろに引きながらやっていく状態。もしくは手でこう押していくと股関節曲がるしかないじゃないですか。曲がる状態作ってみて、膝が楽になる状態であれば、股関節が曲がってないだけって話です。であれば、股関節が曲がれば痛くないよって話。逆に言うと、股関節動いてないから膝痛いんだよって話ですね。であれば、股関節に治療をしていけば、改善しますねってこと。特に股関節の前側、いわゆるこの屈曲だったりとかが出にくくなっているだけなんで、しっかりそこに対してアプローチをするってことをやっていく。で、大事なのって、これ治療法じゃないんですよ。どんなに治療法がすごくても、場所間違えたら改善しないから。大事なのは、股関節が曲がってないからっていう、この原因を見つけること。この原因を見つけることにもっと時間かけた方がいい。結構ね、今、整体とかでこの治療がいい、あの治療がいいってなるかもしれないけど、そこじゃない。大事なのは原因を見つけること。そしてこの原因に対して治療をしっかりできること。そしてその原因に対してのちゃんとしたエビデンスって言ってね、科学的な証明とか、医学的な根拠がちゃんとあるかどうか、ここをしっかり持ってくる。これをね、しっかりつなげていくことがすごく大事だと思ってください。なんでかって、痛くなかったでしょ？最初から生まれた瞬間から痛かったんだったら、それは先天的。いわゆる生まれた時から痛いと思います。でも生まれた時痛くないけど、後々痛くなってきた、だったら何かが起きたから痛くなってんのよ。だからこの原因見つけたら大丈夫です。改善できます。完璧な治療法はないです。魔法でもないです。ちゃんとした原因を見つけていくっていう、ただ単純になんでかってところの解剖がこうしてれば改善できますから。でもしね、自分じゃ難しいってことであれば、私も店舗やってますので、ぜひね、全国の店舗やってるので概要欄の方に貼っとくので、そちらの方ぜひねチェックして見てみてください。ちなみに私もね、膝痛みめちゃくちゃあった人なので、膝の痛みで何かできないってことはすごく悩んでたので、もしね今日の話良かったらチャンネル登録、あとは高評価コメントいただけるとすごく嬉しいので、よろしくお願いします。はい、ということで今日はこれで終わっていきたいと思います。ぜひね、原因発見して膝の痛み解決してみてください。今日も動画をご覧いただきどうもありがとうございました。また見てください。